資料部屋なんですけど、この名前知ってる人いますか？全然見てない。ドラゴンボール知ってる？ケイトはわかるよね。じゃあ、ケイトに言ってもらおうかな。ケイト、何？精神と時の部屋。正解。精神と時の部屋って言います。で、精神と時の部屋って何なのかっていうと、真っ白で何もない世界で、そこの部屋での1年っていうのが、そこの世界での1日に相当するんですね。だから、その中で2年間みっちり修行したとしても、実質2日しか経ってない。そういうような部屋なんですけども、悟空とかご飯とかが強敵が現れた時にこの部屋の中に入って修行して強くなって出てきて、敵を倒す、そういう時に使われるんですけど、短期間で、要はパワーアップできる部屋なんですね。実際にこんな部屋があったらそう入ってみたいと思わない？思わない？思うでしょ。じゃあ精神と時の部屋あったら何する？精神と時の部屋で1年間サッカーの練習する。ゲームもし放題。こんな部屋があったら入ってみたいと思いますよね。で、僕は実際にこれと似た経験をしたことがありまして、それがですね、ジュニア年代での海外留学